どうもハンサムクロジです。シグナーリス続きやっていきたいと思います。さあ前回ですね、もうなんかめちゃくちゃですわもう何が起こったのかちょっと判断のしようもないですけど、このエリアに来てからダッシュでこのセーブエリアまで来たんで、ちょっとね武器とかをとりあえず回収して、多分ライトは取った方がいいでしょ。ピストルと10ミリ弾、とりあえずこれだけ持って元来た道を調べながらちょっと探索したいと思います。いずれにしろねマップがないので結構大変なんだけど、さてとここはさ、虫がすごいな。肉の塊。あ、書類発見。S23、シェルピンスキーへようこそ。気空は選抜され、あるいは志願してイオンの転勤者対象となり、S23、シェルピンスキーに配属されることとなった。あとは文字が潰されてます。権威ある我々の P 施設にて、キ君は新たなスキルを身につけ、素晴らしき国家の生産的市民へと成長することだろう。家族や友人やかつての同僚が気になるのであれば。まあ、これは読んだことがあるなぁ。シェルピンスキーへようこそ。あ、これ？あ、違うな。あ、これかな？これが元の書類だ。ああ、なんとか施設っていうところは読めなかったんだ、最初から。なるほど。はい。下は故障、右側も故障。ほとんど一方通行ですね。一方通行、一本道ですね。サービス要請フォーム F29。ああ、何も読めなくなってる。OK。これも内容は一緒かな。ああ、いるね。なんだこれ。なんか字が書いてる。あなたは前にも来た。って書いてあるの？確かに来たけど。グレネード弾ゲット。暗証番号なんだっけ？ああ、思い出せ。暗証番号。うわ、思い出せない。周波数か？あ、これは違うな。調べます。これではない。初期設定に戻ってますって言ってたな。そうだそうだそうだ。初期設定がどっかで。これはピストル。
間違えた。わあ、なんと何番だっけ何番だっけな、書類に書いてた気がするんだけど、あるいは周波数だったかな。違うか。うわー、思い出せない。これも違う。うわー、思い出せない。待って、自分の前の動画見れば思い出せるんじゃない？ちょっと待って、自分の動画見よう。暗証番号、あ、適当に押してる。あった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 、これだ。204512204512だ。204512、開いた。発見。教室のカードキー。うー、よしよしよし、敵さんがいます。うわー、やばいな、これ。結構やばいか。よいしょ、危ない。よしよし、避けた。うわ、暗。ライト持ってきててよかったぜ。一人いるな。ちょっと待って。こっち。故障か。故障。まっすぐ行くしかない。一人いるね。どうせ見つかるか。よいしょ。あ、いた。痛かったです。やばい。ちょっと待って。いきなり襲ってくるな。よし、教室のカードキー使った。入れ入れ。ふう、なんだこれ。降りるしかない。飛び降りても大丈夫そうだ。降りますか。はい。アドラ、変わってしまった。おでこにキス。うわわわわわ、アドラが。全てが引き裂かれ、また戻されたような。仕組みも理解しない何者かによって。I have become all again。 わあ、仮面などつけておらぬ。
And I hate everything. 全てに怒ってる。そしてロッドフロント指輪ここはどこだ？あ、地図がある。アパート？アトリウム？うわー、謎解きだぜこれ。わー、月の角度？うわ、なんか見えるぞ。なんだこれ、なんか見たことがあるな。最初に降りた穴の中の部屋じゃないかこれ。とにかく調べよう。ドアは全部行けそうな感じだな。あ、ここだけ封鎖されてる。よし、右下から行ってみよう。敵ちゃんいっぱい。暗証番号、伊藤さんちだ。伊藤 ITOH じゃない、でも伊藤ってね、伊藤ってあんま言わない気がする。隣のキーパッドで開けると。突っ込んでみよう。伊藤っていう字がいっぱいあるな。うわ、いっぱいいるな敵。行って、よし、一撃だけで行けた。反対側から施錠。全部施錠かい。やめて。よし。わあ、炎が出てる。ガス漏れのため通行できない。ハンドルがあればガスの供給を止められる。じゃあ左上だけか。8ミリ弾ゲット。サブマシンガンゲット。メール、あ、メールがいっぱいある。あ、キクーンのタイプ84サブマシンガン支給要請は次の通り承認された。担当客イオン司令部ロートフロント乗ると。はいはい、8ミリ弾で撃てるのか。イオンコマンド。鍵職人が言うにはスペアキーが完成するまでに1ピリオドはかかるとのこと。今あるのはメイが持っている1本だけですが、あいにくまだ入院中です。ヤン、ヤン、ヤンって誰だっけな。なんかいた気がするな。ヤン、フォト、セクター C 外区長殿。そちらの外区で帝国のスパイが活動しているとの噂が流れている。プロテクター特殊作戦ユニットがハイマートのイオン本部から派遣され、6-12サイクルのうちに到着するらしい。言うまでもないが、連中が成果を上げた場合は君の経歴に傷がつくことになる。やるべきことは分かっているような。シーズンも終盤となり、まもなく現地司令部によるキ君の勤務内容の査定が行われる。結果次第では交換の対象になることを忘れないように。パトロールのために書店に入る必要があるという点は理解しましたが、正面入り口のスペアキーがありません。裏口からも店内に入れますので、そちらをご利用ください。暗証番号を入力すれば解錠されます。暗証番号はうちの娘たちの誕生日です。
出生時はビネタです。娘たちの PKZ 番号の下6桁をご確認ください。よろしくお願いいたします、伊藤。これがさっきの暗証番号ね。移転について断る。すべてダウンロードしよう。助かる。OK。お、セーブポイントだーい。うわー、サブマシンガンすごいいっぱい弾入ってるじゃん。グレネード弾は何に使ったらいいんだろう。テルミットフレアもな、どっかで効率よく使いたいのだけど。待って、よし、なんもないね。ここがセーブエリアだってことは分かった。 OK。 娘たちの誕生日を調べないといけない。敵がいっぱいあるぜ。やっつけた方がいいんだろうけど。よし、うわ、弾弾く。危ねえ、あー痛い。はあ、ちょっとが10本。うわー、出てきたぞ。なんかいった、最悪。いってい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 て、やばいやばいやばい。落ち着いて何もできない、最悪だ。ちょっと待ってくれ。やっぱハンドガンじゃもうどうにもならんな。ショットガン使わせて。よし、回復。ショットガンの弾、よし、 OK。 ちょっともうね、避けながら行くのはしんどくなってきてるんで撃ちます。 OK。 よし、こん中もちょっと調べたい。あの赤い座布団みたいな、なんでもないか。出よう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 。よし、ふふ。使い捨てスタンバトンゲット。上に行けるけど先にこっち。10ミリ弾。あー、修復スプレーのスペースがない。わあ、死の島。エグの中にカードが埋め込められているみたいだ。何らかの手段でエグを溶かさないとカードを取り出せない。エグ、絵の具か。絵の具で、絵の具の中にカードが埋め込まれているみたいだ。何らかの手段で絵の具を溶かさないとカードを取り出せないか。テルミットファイヤーあるけど、あれじゃ燃えちゃうかな。とりあえず、スタンバトン預けて、
よし。修復スプレーをゲット、組み合わせて修復スプレープラス OK。 上行ってみよう。6 5 1 2 5室、ここは静かに行けばなんとかなりそう。うわー、なんかいるな。ハンドルがある。ハンドル取らないといけないけど、こいつをやっつけるのは大変そうだぞ。撃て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 。あ、やべ、ちょっと待って。よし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 。起きちまったな。ハンドルを取る。弾がねえ。修復パッチゲット。やばいやばいやばい。ちょっと待って、弾ないよ。ゼロだよ、バカだね。ちょっと一回出よう。真っ暗じゃねえかここは。回復した。ハンドガンじゃやっぱダメだ。よし、ちょっとか。ちゃんと調べないと、もう一回。ライトは装備してるね。オッケー。あ、怖っ。よし。踏め踏め。うわ、踏めないし、でなんか出てきた。ふふ。12ミリ弾ゲット。なんかないか、いろいろ。あと、あ、ここは封鎖、反対側から正常。ニトロエクスプレス弾ゲット、書類がある。安全上の問題によりモントフェスト中止。モントフェストは歴史こそ浅いものの、ロートフロントのほとんどのセクターで催されるシーズンの恒例行事となっている。しかしプロテクター公共局は本日追って告知があるまでモントフェストの開催を禁じることを発表した。公共の安全に関わる脅迫があり、現在プロテクターが捜査を行っている。通勤する必要のある市民を除いて外出を一切禁止する。不審な動きを見つけた場合は外区庁まで報告するように。セクター C に帝国のスパイが潜伏しているという噂が報道されたことを受け、プロテクター公共局は不審な動きをすべてプロテクターに通報するよう繰り返し訴えた。新聞ですかね、これは。そういうことがあったんだな。よし、真っ暗に突撃だ。ライトつける。ボート一人か。
やべ、くっそ突っ込んできやがった。よし、うわぁ、ここはなんかあるぞ。現像タンク、スペースがない。クー、スペースがない。オッケーオッケー、分かった。でも大丈夫。あとは何もなさそうだな。弾はどれだけある？あ、スロット開いたぞ。回収。あと2発か。やばいやばい、逃げろ。ちょっと一旦逃げます。はあ、やば、いっぱい、めっちゃ追われた。何のアイテムも拾えねえよ。なんだこれ。箱には小型のスピーカーかマイクのようなものがあり、その上にカササギの絵が描かれている。カササギだ。とはいえだよ。アリアーネヤン。待ってくれ。情報がいっぱいだ。回復したい。けど回復できない。全部鍵かかってるよ。ダメだ。よし。待ってくれ。ここのなんか中ってなんか全然入れるわけじゃないのか。 OK、ちょっと一旦戻ってアイテム整理だな。うわ、起きてきた。すごい量の敵だ。ショットガンの弾も切れた。使い捨てスタンバトン。待って。キーアイテムっぽいのは全部預けて。サブマシンガン使わせてもらうか。ちょっと回復するまで時間はかかるけど。よし、とりあえずもう上のあそこら辺は全て解明したい。いるけど大丈夫。こっそり行けばバレない。よし。突っ切るぞ。これはゲット。オッケー。
内申書アリアーネやこの生徒が変わり者であることは間違いありません。ガエク長の監督のもと善良な市民に囲まれて育つのが当たり前になっている今日において母子家庭で育ったことが影響しています。彼女は絵画や音楽などのくだらない分野に異常な関心を示していますが、これは山間の2人だと離れた無線基地で育ったことが原因です。あー結構序盤で吹っ飛ばされたの雪山の無線基地かな。またビネタ生まれの伊藤姉妹と仲良くなったことで、あの姉妹の両親が営む書店で違法に売られているいかがわしい文学に触れるようになったと断言できます。彼女もみんなと同じように国家社会に参画しなければならない時期に差し掛かっているのに、くだらないことに興味を示すことなど許されません。それを彼女は理解できないのです。個人的には兵役について頭の中から軽薄な思想を叩き出してくれることを願うばかりです。この学校ではそれが叶いませんでした。なんだその言い方、くだらなくないだろ本も音楽も。とりあえず無線をつけて、どっかの周波数が当てはまるんじゃないか。いやー俺もダメか。うん、ヒントないと開かない系かもな。オッケー、分かった。よし。戻ろう。ここは？よっしゃ、開いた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 。ここはやっつけたもんね。オッケー。オッケーオッケーオッケー。下行こう。起きたそろそろ起きそうだなこいつらも。ちょっとマップ確認します。これ動かせんの初めて知ったよここまでやって初めて知った。はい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 、とこのハンドル使ってパイプ締めに行きましょう。したら先へ進めるぞ。ハンドル使いますか。はい、完璧。うわ、なんだここ。故障。アセトン拾った。修復スプレーゲット。うわ、なんだ肝。うわ、降りる場所じゃん、ここ。ここは後回しにして。何かある。青のディスク12ミリ弾。よし、大体分かった。このアセトン使ったら多分絵の具を
溶かせるよね。書いてる。ジメチルケトン液が入った瓶、プラスチック、エポキシ樹脂、塗料などを溶解除去できる。これで絵の具を溶かせるな。OK。組み合わせてアセトンだけ持っていけば OK だな。はい、というわけで今回はここまでにしたいと思います。次回絵の具溶かして、絵画の中に埋め込まれてるカードキーだったかな、それを取ってと、でまた探索進めていきたいと思います。このゲームいつまで続くんだ、この悪夢。というわけで以上ハンサムクロジでした。バイバーイ。